いやでもいよいよだな。そうか、あいつ倒すだけでこれ全部解除されるのか。いや今タイトル画面のさ、クライブのなんだろう、全てが回収されたな。全ての力を手に入れてというか、まあオーディの力を手に入れてというのか分かんないけど、その状態でやっとあの形状になるって感じだったんだ。なんか今までてっきりリミットブレイクしたらね、あれになってたのかなと思ったけど、今までの火の上がり方とはちょっと違う感じがあったもんな。闇の炎というか、あ、大丈夫か。こっちです、早く。すっかり忘れてたけど、じっちゃんどうなるんだこれ。わしに聞くわ、知らぬわ。なんで喧嘩してんだお前ら。貴様が戦場で指揮を取らぬか、このありさまなんだろう。好き好んで退いたわけではない。参謀なんぞ誰がやりたがるか。貴様が訪れてからというもの、アカシアは襲ってくるわ、妻は家を出ていくわ。そっちは関係ねえだろお前。全くもってろくなことがない。長くは持たんぞ。敵は混成軍、アカシアとアジンの20万。20万、このランデラに置かれた兵だけでは到底太刀打ちできん数だ、うん、では中央砦も。周辺の集落から民兵やベアラーたちが合流して水際で持ちこたえておるらしい。この局面で手を取り合うとは皮肉なものだな。皆生きるために覚悟を決めただけだ。はあ、なるほどね。我々に足りなかったものだよ。今までバラバラだった人たちがもうこう一致団結してるって感じね。はいはい、そういうことですか。国同士のあれもなくなり、協力してるってことだね。わしにいくつか舞台を貸してくれ。頭でも打ってんか、さっきの話を聞いてるだろ。こいつらの関係性は聞いておったな。んだ、武衛を承知でこうして頼んでいる。どうしてもおいの力になりたいのだ。まさかシドのことか。ふざけるなよ。大罪人に兵を渡すことなど、大罪人などであるものか。クライブは戦い続けている。世界を守り、人が人として生きられる場所を作るために、今この時のためではない、わしをのために、世界のために戦っておるのだ。だがアザヒールド、兵を送ったところでウォールドリアとても、ならばその2、ヨガツコ。うわー、来たスタンディングしてる俺は。ザンブレック清流騎士団の生き残りを預ける。うわー、好きなように使うがいい。ここで繋がってきたか。今日に外の状況を報告しておけ。はは、直ちに。どうして機構が協力を。フェニックスには借りがある。そういうことなんよな。お前もおいを信用しろ。調子に乗り寄ってからに。まずは再編か。ああそうだ。なら兵の数を把握せねば。合流した清流騎士団はどれほどだ。お待ちください、部隊長。貴様に貸せるほどの兵が残っているかどうか。龍騎士たちを外の隊に回すんだ。あ、お前もまだ生きてたのか。デランス、ディオン様。護衛を任せる。私に、おそばを離れろと。その少女は世の命の恩人だ。寝床と食料を与えてやってほしい。ディオン様、できません。頼む、テランス。世の償いに身一つで赴かずして
誰に顔向けできよう。今度こそ民にこの身を捧げたいのだ。世の願い叶えてくれるな。あなたのためならば。ありがとう。いやいいね、いいね、いいね。ディオン来た時はもうめっちゃテンション上がっちゃったよ。そしてクスリュールの少女を助けるためにそういう選択をというか、もう自分の相棒みたいなやつだからね、テランスっつうのはよ。そうか、ディオンはもうそういう覚悟なんだね。そしてディオンの意志を継ぐのはテランスってことか。いいじゃん。ただいま。兄さん、よく無事で。クライブ、なんとかな。お前も無事でよかった、ジョシュア。それで、奴は。決着はついた。さあ、次はジョシュア側のデータだよ。この女の人もすごい気になるな。ですか、村人は。だけどバルナバスは死んだ。クライブがみんなの仇を討った。さ、ガブ、話がある。なんだ、ガブに折り入って話すこととは。ああ、そういうこと。すまねえクライブ、俺もお前たちについていきたいんだが。隠れ家に連れてってけってことでしょ、多分。エンタープライズとの大事な伝令役なんだ。しっかり伝えてくれ。それと彼女の面倒も頼む。ああ、任せてくれ。みんなによろしくな。ご厚意に感謝します。行かせてよかったのかい。臨月も近いのにこんなところに置いておけないさ。それにかくまうなら隠れ家の方がいい。バルナバスは自らアカシアになり、ずいぶん前からアルテマに仕えていたようだ。俺をアルテマの器として完成させるべく世界に混乱を招いてまでな。ウォルード王国は
それで自らを破滅に追い込むような動きをしていた。ああ。だが奴が言っていた人の救済という思い、あれはおそらく本物だった。だからそこに付け入れられた狡猾なアルテマによって人の救済か。ジョシュ、俺たちは人か。いいや、ドミナントだ。僕たちは人じゃない。でも人でありたいと願ってる。それは僕も同じ。だからアルテマと戦う。違うかい？いや、その通りだ。バルナバスは言っていた。まずはクリスタルはアルテマが廃止だと。アルテマ？奴が？マザークリスタルは大地から際限なくエーテルを吸い上げている。そのせいでエーテルが枯渇し、黒の一帯が広がった。もし奴の言葉通りなら、黒の一帯の元凶もまたアルテマだ。お前は何かつかめたのか？アルテマが求めているものはイフリートと、そしてフェニックスが一つになった姿。そう、クリスタル自治領でバハムートに打ち勝った僕たちの姿だ。あれがおそらくアルテマ本来の形なんだろう。奴は兄さんの体を使ってあの姿に戻ろうとしているのかも。いや、それだけじゃない。これはきっかけ。きっと本来の形、つまり肉体を欲するのは精神体のままではできないことがあるからなんだ。それにマザークリスタルからエーテルを吸い上げているのもアルテマ自身というのなら、肉体とエーテル、そうか、その双方を必要とするものは魔法しかない。アルテマは途方もなく強大な魔法を使おうとしているのかもしれない。それが奴の目的か。なおさらマザークリスタルを破壊しなければ、奴の企みを阻止して黒の一体も止める。ここからは俺たち兄弟の戦いだ。そのつもりだよ、兄さん。行こう、ドレイクスパインへ。あの地で奴が待っている。ラストは俺ら二人なんだね。マジか。なんか最初の頃思い出したらさ、やっぱりさ、俺はジョシュのナイトだったからめちゃくちゃエモいんだけど。とりあえずオーディンを進めみようか。オーディンのフィート、オーディンアーム。お、斬鉄剣が使えるのか。いや、これ強そうだな。あー、これ絶対大強いわ。敵を攻撃して斬鉄ゲージを貯め、その後四角を長押し放つことで、空間を切り裂く斬鉄剣を放つことができる。あ、これはもう使いやすさも最高っすね。召喚獣オーディンの魔法障壁は消えた。これなら、ストーンヒルへ向かえるはずだよ。ちょっとアビリティとか見よっか。てか、ラスボス前にさ、手に入るってやばいな。さあ、これで全て終わりましたね。おお、揃っちゃったよ。うわ、火力えぐ、マックスじゃん。わあ、しかもどっちからの四角で
反撃技になり回避一戦になる。さらに敵の動きを受け流すパリーをした後に尺を押すと最大反撃技となるひらめきの一戦。うわ、えぐっ。これをすることによることに、よることにより、短時間で暫定チキンゲージを回収できると。はぁ。ただし、オーディンアームによる攻撃ではリミットブレイクゲージは上昇しないらしい。いや、まあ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 、間違いなく強いわな。これは、だって強化に5000ポイントいるから。こんなやつ見たことねえぞ。じゃあ、芝、抜くか。どうしようかな。ここやっぱり安定なんだけど、ただそこまでボス戦で使わないっちゃ使わないんだよな。で、トリッキーなのがこのバハムート。いやー、これバハムート抜いて暫定つけんかな。同じチャージ技だし。で、意外とこれがね、使える時があるんだよな。いやー、でもなくてもいいんだけどな。難しいな、ここら辺は。でも芝の技は、このメズマライズと、ダイヤモンドダストはもうさっきのオーディン戦見た時分かってもらえたと思うんだけど、クソ強いんよ。これまず火力がえぐいの、これ。思ったより。で、ね、クールタイムも短いんだよ。で、ダイヤモンドダストはもう火力もあるし、テイクダウン取るためのゲージ削るのもめっちゃ早いんよ。いや、だから強いんだよね。ただ、オーディンのあれはどうだ？グングニル。あーもう強いわ。強いわ。え、しかも斬鉄剣のゲージを回収できる。あー、そういうことか。じゃあ、リミットブレイクとはもう別軸のスキル構成になってるって感じなんだね。だから、攻撃パターン1がこっち側で、2がこっち側っていう分け方だ、これ。天の村雲。これもかっこいいね。これさ、マスタリー化したらオーディン以外のやつでもつけれるんでしょ？で、そうした場合ってどうなるんだろう？グングニルゲージは、グングニルじゃねえわ、ザンデスキンゲージは。回収できるんだったらめちゃくちゃ強いな。そして、転移、境界転移。瞬時に大抵を立て直す技。クライブのを通常待機状態に戻すことで様々な動作の隙を消す。うわ、強っこれも。しかも敵の動きがなんか止まってんな。だからこういう大技発動した時に、途中でキャンセルを挟むことができるってことでしょ？キャンセル挟んだらさすがにモーション値は止まるよな。どうだろう。アビリティを発動した後の硬直時の発動が有効であると。要は、本当に隙をなくしてコンボを華麗につなげていくことができるよっていう技だね。結構でも上級者向けだな。また攻撃動作中に発動すると3時間周囲の敵の流れが遅くなる効果が付与され、再び使用できるまでの時間が2分の1になる。それはこのスキル自体がってことか？もし攻撃アビリティの効果、クールタイムが半分になるんだったら僕これ化け物だぜ。これ説明文的にはこのスキル自体のクールタイムがまた減少されるって感じだな。そしてこれですよ。じゃん。斬鉄乱舞。あ、さっきの二刀流になるわけね。うわ、もう、神業じゃねこれもう。てか、キリトやん。これ。スターバーストストリームじゃない？スターバーストストリームちゃんおいおいおい、俺と世代が同じやつが考えたな、これ絶対。いや、もう絶対平成初期のやつが考えてるぞ。2本の斬鉄剣で周囲の時を巻き込みながら乱舞を放つ。命中すると斬鉄剣ゲージが上昇。いや、これはでもね、強そうな感じがひしひしと伝わってきます。ただ、このオーディンは、なんとなくだけど、例えばこのさ、あ、でもあれか。うん、いや、なんでもないわ。いや、てっきりね、俺はこのオーディンアームがめちゃくちゃ最強で、そのための準備段階の技だね、あるだけだと思ったんだよ。だから、例えば芝で言うダイヤモンドダストは最強って感じでしょ？ダイヤモンドダストは最強だけど、これは別にそういうわけではないんじゃないかなと思ってんだよね。でも火力の数値的にそうかもしれない。このオーディンアームを発動させるための、連撃技。に過ぎない感じがでもするよな。だから ODM クソ強いんだな。ポイントも一番高いし。そうかそうか。じゃあまあ、装備してね、いろいろつけるんだけども。まずはね、かかることがあるでしょ、今から。いっぱい。あ、とりあえず女子は更新されてる。あ、フェニックスの力で体内にアルテマを閉じ込めたものの抑えることはできず。あ、できなかったの？すべての元凶を断つべく、クライブと共に戦い抜く覚悟を決めたと。うん。あ、そして、アルテマの求める姿がイフリートリズンであることを突き止めたと。だからもう俺の考察する必要はなくなっちゃったな。結局。
アルテマの目的もイフリートリズになって、その肉体も得て、さらにエーデルの力ももう回収済みだから、それによって超強大な魔法、まあ名前の通りアルテマをね放つわけなんじゃないですか。でこの世界を一度再構築するっていうことだと俺は思うんだけどね。まあそこら辺も考察になってくるな。でもしかしたらこれ一回戻れるのか。お戻れるしクエストあるやん。リスキンボブめっちゃいる。マジか。故郷へって書いてある。じゃあとりあえずだな、ハレポクラテスさんのとこ行きますか。ちょっともう一段落したんでね。いやーしかしバルナバスの戦いの時もめちゃくちゃ語りたいことがあるんだよね。まず今回バルナバス戦、オーディンの姿になってイフリートの姿になってバチバチやり合うシーンが少なかったじゃないですか。それはなんかまた意味があるんじゃないかなと思うんだよね。やっぱりさ、あの状態になって戦うのってさ、プレイヤースキルいらないんだよ全然。でバルナバスの戦いって結構プレイヤースキルがいる戦闘スタイルだったなって思って、あれゲーム苦手な人結構苦戦すると思うんだよね。うん、俺もだってポーション結構使ったわけだから。いくつ使ったんだろう、アイテム。ああもう残り1個あったんだね、ハイポーション。まあこれで足りちゃってるからまだ俺はね楽勝に勝てたって言い方かもしんないけど、結構強かったよ。でそうそうそう、あいつが俺ね、特別なムービーシーンだったから喋らなかったんだけども、あいつが消える時に粉々になって散ったじゃん。でそれはアカシアだったからああいう、そうああいう描写になったのか、石化、力を使いすぎて石化したのか、どっちなんだろうと思ったんだけど、アカシアだったね。で疑問なのは、アカシアってもうなんか暴走状態になるじゃないですか、意思をなくして。でもあいつは自分の言葉で喋ったりとか自分の意思があったんだよね。まあ、多分あいつは自分の意思があったって気づいてないんだかもしれないけど、うん、だからアルテマのなんかがあってアカシアの力を制御できてたのか、それともあいつは適性があってアカシアの力はアカシアになったのになんか不老なだけで普通に生活できてたのか分かんないけど、そこもちょっと疑問点の一つだね。待っていたよ。適性があったのかな。あ、女子について何これ。女子は、ね、実は、うん、過去を見てきたかのように、うん、モースに出会った日のことを思い出す。彼が歴史学者を心なすならばシスラも超える作物なんだ、読めねえよ無論今のジョシュア君にはすべきことがあるが。あーってことは、ジョシュアはこのゲームをクリアした暁には博士になるってこと。そういうことですかね。あ、時代の語り部としての道。あーそういうことかじゃあジョシュアはそうなるのか。はー、そうだよな、ジョシュア今いろんなことしちゃったからな。だから後世にクライブがやった行いだとかを伝える役割になるってことが、まあ、俺の中でもクライブ死んじゃうって決定してんだけどね。知識の積み重ねが、いやーそういう立ち位置か。大きなものとなる。はい、さすがに7になるでしょ。がっつり上がるね。このことをまだ書き留めてなかったの。お、バルナバスの母も解放されて。あ、ちょっとちょっとちょっといろいろ言いたいことがあるんですよ。このゼメキスの大爆風、ここもすごく怪しいんですよ。ちょっと見ましょうか。真相書かれてますね。俺考察したかったんだけど、もういろいろ分かりすぎて考察の領域を入れないかもしれない。この場所にはかつてマザークリスタルゼメキスが存在していた。ソロの文明時代、神の力を欲した人々が信仰したため、アルテマがマザークリスタルごと消滅させた。うん、そういうことなんだ。今も残る空洞は惨劇の爪痕であると。なんかちょっとアルテマの気持ち考えたら複雑だな。これアルテマは、おそらく人々がこの膨大な力を前にしたら、もうなんか欲にまみれすぎて、ダメになってしまうと。いうことで、ならばこのマザークリスタルはいらないっていう判断をしてなくしたっていう感じに捉えられるんだよね、俺は。うん、なんかアルテマがそのマザークリスタルを破壊したくてしたというわけじゃなくて、勝つためにしたわけじゃなくて、なんかもうそうした方がいいなこれはっていう判断でしたっていう感じに捉えられる。そしてバルナバスの母ですよ。真相ありますね。息子と共にバリスデーに渡った後、灰の大陸の部族間の争いで命を落とす。ああ、そうなんだ。
部族間っつうのはなんだ？ウォールードを侵略するときにやられちゃったってことなのかな？それともオーク族みたいなやつとか、そういう話なのかな？マリアス教の教義をバルナバスに厳しく教え込んだのは彼女で、バルナバスにとっては最愛の母親であり、死でもあった。あ、しかも、外大陸に残っていたゼメキスの民の末裔だって。いや、ここ大事だな。ゼメキスの民の末裔。そしてゼメキス大幕府。何か繋がりますよね。だから、バルナバスは、なんだろう、いろいろアルテマと意見も一致してるし、適性があったっていう考えが取れるよね。だからアカシアになっても、あの状態を維持できていた。そういうことになるよな。俺はそう思うな。そうなんだ。一応息子と一緒に渡ってきたんだね。はあ。そして、歴史学者モース。ハレボクラテスとの関係。老人となったモースは外大陸に小さな村に移住した。そこで幼いハレボクラテスと出会い、あ、へえ、そこで出会ったんだ。死と弟子、あるいは祖父と孫のような関係を築く。ほうほうほう。ある日、ハレボクラテスに知識を深めるという書きの置きを残すと、出力とともに姿を突然消した。なんで？どういうこと？外の世界に行ったことによって、大陸に行ったことによって、何か、知っちゃいけないことというか、この世の断りを知ってしまったっていう。それでやっぱり学者だからさ、いろんなことを知るのがやっぱり大好きなわけじゃないですか。だからその世界の真相を探るために姿を消したという。そういうことなのかな。で、外大陸。伝承。商人の往来はわずかにあるものの、国や文化などの詳細は謎に包まれておる。千年以上前、空の文明の滅亡に際し、生き残った人々の一部が、新天地を求め、外界を越えたという伝承が残っている。ほー。ただね、空の文明がまだ俺の中では、はっきりとしたものではないんだよな。ドレイクホーン。おっと？また新しいの出たぞ。現在は黒の一帯に追われた地域にかつて存在していたマザークリスタル。ドレイクホーンが消滅した後、灰の大陸に現在するマザークリスタルはドレイクスパインのみとなり、あれ？ドレイクホーンって俺壊したっけ？その周囲で争いを激化。その後、部族国家のベルダーマルク王国が成立し、他の部族を合併 していったと。ということは母は、このベルダーマルク王国の奴らに殺されたって感じかな。バルナバスの母は。そして魔導大戦。はい。これは前読んだな。いや、読んでないか。空の文明時代の末期に起きていた戦争。魔導技術の発展で、壮大な膨大なエーテルを有するマザークリストルをめぐって争いが起き、多くの魔導兵器が投入される大戦となった。その結果、大地から多くのエーテルが失われ、バリスザーに黒の一帯が発生。後に魔導技術は衰退し、空の文明は滅亡したと。なるほどね。俺はてっきり空の文明はなんか神が作った創造物だと思ってたけど、人が作り上げた莫大エーテルを使ったものってことか。で、そこの名残で魔導兵器が残っていて、で、あれも全て人が作ったものってことなの？そういうことになるのか。ってことは俺が今まで考えてきた考察というのは全て覆されるぞ。てっきりアルテマたちが作ったなんか創造の物だと思ってたけど、いや、でもこれを見てくれ。空の文明の遺跡、またその周辺に現れる外界を持つ敵、異物。これがね、空の文明のところによくいる異物なんだけど、アルテマの意志のままに活動を行うって書いてある。朽ち果てた遺跡、異物の残骸にアルテマによって埋め出された眷属が干渉し動き始めたと推測される。いやー、わからねえな。魔導大戦。魔導兵器。そうか。これと魔導兵器はまた別のものなのか。いや、そういうことか。そういうことなのか。で、ただの朽ち果てた異物の残骸だから、別にもともとそういう兵器ではなかったものに対してアルテミアがこう、力を吹き込んで、敵になってるってことなのかな。
魔導兵器とこれは違うね。そしてちょっとマリアス教は最後に見よう。クリスタル神殿、真相、これも真相だって。空の文明以前に存在していた原初の人々が建てたもの。原初の人々、神への祈りを捧げる場所としてコアと共に守られ続けてきた。ということはだ、アルテマーと原初の人々はもともと深いつながりがあって、お互いに潰し合おうとしていた存在ではなかったということはここでわかるな。そしてマザークリスタルの力に目がくらんだ人々が出てきて、じゃあ神ってもういらなくねってなって争いが起きて、神と戦いが起きたと。まあ戦い起きた理由は他にもあるだろうけど、そこで人間と神の関係性に亀裂が入って、世界がどんどん慣れ果てていって、しまいにはってことなのかな。いやそうだよね。だって真相で追加されてるのは、空の文明以前に存在した原初の人々が建てたもの。そうか、じゃあその空の文明ができる前はやっぱそうだったんだね。で空の文明を作ってしまったがゆえに、膨大なエーテルを使い、さらに魔導兵器も作ってしまった。どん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 発展していったがゆえに、そういうことか。そういうことか。いろいろ解決されてきたぞ。そしてマリアス教、これも真相だ。はい。マザークリスタルをたたり、祭り、アルテモを崇拝する教、あ、ちょっと、もう漢字がうんこすぎてごめんな。宗教で、クリスタル聖教や灰の大陸の救世主信仰の源流にもなった。かつてゼメキスの地に住んでいた民によって壁画が描かれるとともに信仰が始まり、バリスゼア全土に伝わったが、時の経過とともにその信仰は廃れていった。いやー、ここだけちょっとまだ俺理解できないけど、まあさっきのクリスタルね、神殿の話と繋がっていけば、もう本当に遥か昔はものすごくいい関係というか、まあそもそもね、神という存在、アルテマという存在が当時姿を現して、いやでも出てたのかな、この壁画が描かれてたから。もしかしたらさ、こういう壁画ってさ、妄想で描かれることもあるじゃないですか。でもあれか、実際あったことを描くっていう壁画も多いからな、どうなんだろうな。でも神としてはなかなか見れないような見た目をしてるんだよな。だからてっきり悪魔的存在なのかなと思ったけど、説明文とか今までの話をこう見ていくと、そういう感じはない気がするんだよね。特にこのクリスタル神殿のね、原初の人々が建てたものとか、そういう話とかね、あとその魔導大戦の話とかね、見ていくとなんか悪魔的存在な感じに見られてるけど、当時はこの姿がとても神聖なるものだったっていうことなのかもしれないな。そうだよな、今俺らは神様とかさ、そういう存在はなんか金髪でひげもじゃもじゃのじいちゃんっていう存在の感じがするけど、別にそうとは限らねえもんな。備忘録を見たいのだな。はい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 、もうがっつり追加されてますよ。じゃあ見ますか、バルナバス。最後、バリスゼアから外大陸に渡った部族の末裔で、マリアス教への強い信仰心を常に描き、アルテマの思惑のままにクライブが持つ力の覚醒を促していた。幻想の塔でのクライブと激闘の果てで、死の間際にオーディンの力を与えて絶命する。そう、これね。どうやって取るんだろうと思ったけど、自ら与えることもできるんだね。このやり方は初めてだったね。もしかしたらバルナバスだけが持ってる特殊な、そういう力なのかもしれないけどね。で、確実に絶命したんだな。じゃあ。まあそうだよね。このぐらいになってるわけだから。で、マリアス教への強い信仰心を抱いてるんだな。ちょっと待って、お母さんがマリアス教のあれを教えたんだっけ？あー、そうだ。じゃあもともとこの一族は、アルテマに従うべき存在だったんだ。うわ、すげえ。繋がっちゃったじゃん、じゃあ。バルナバスがなぜ、アルテマのところについていたかっていう理由はそこにあるわけだね。しかもママにマリアス教の教えはすごく教え込まれてるわけだから、
ママを崇拝してるバルナバスはもうアルテモンを崇拝するわけじゃないですか。ああ、そういう理由で育ったから、はあ、深いね。そしてオーディン、真相。遥か昔、闇の民と呼ばれた者たちの血筋に力が宿る。しかし、バルナバス以外に召喚獣オーディンのドミアントが存在した事実は、どの文献にも記されていない。そうなの？じゃあ、バルナバスは本当に、俺のために生まれてきたみたいな感じやな。いや、多分そういう捉え方でいいんだと思う。俺が生まれてきて、そして、バルナバスはそのためだけに存在していた。だからバルナバスはもともと、俺の器を完成させるための最後の鍵として存在していたってことでしょ？それに過ぎないってことでしょ？そして、ディオンですよ。いやー、もうここエモすぎるでしょ、マジで。クリスタル実業の一件に対する粉砕のために、食材か。アルテマに抗う人々の戦いに協力することを誓う。ランデラを守備するハベルたちに配下の兵を託すとジョシアとの約束を果たしに向かったと。いや、マジでさ、あの時の伏線が回収されるなんてね。いや、エモすぎる。エモすぎるよ。てっきり俺はね、ジョシアたちのために、クライブたちのために、生き残って、クライブの意志を継ぎ、滞在人指導としてね、こう生き残っていくのかなと思ったけど、おそらくディオンも死んでしまうんだろうな。やっぱりランテスに自分の意志をね、薬売りの少女を守ってあげてくれと、そういう風に託した時にもう俺は察したわ。そしてハベル、この人ですよ。こんなやついた？あ、いたのか。あ、いたけど覚えてなかったわ。本名はオーイゲンハベル。もともとは戦場でなんちゃらを振った将軍だったが、ああもうあれか、おじいちゃんと同じ時代の将軍だったってことか。風国不可の大統以来、高齢を理由に現場から退かられ、参謀職に就いた。兵議委員会の面々が殺され、国家の中枢がもう漢字が読めない自分に腹が立つ。まあとりあえずランデラに残り証を戦っていたらしいね。で、じいちゃんとの関係性はそういうことになるのかな。まあ、過去戦った同士ってことだろうね。そして、ここですよ、エッダ。この人だったみたいだね、ここの。てっきりディオンの母親になるのかなと思ってたけど、違ったな。ウォール王国のエイストラに住む女。生存者のいない無人の村となっていたエイストラの中で唯一の生き残り。これも将来いろいろ語り継がれていくんじゃないの。この子の子供がめちゃめちゃ気になるよ。誰の子供なんだろう。まさかバルナマスじゃねえよな。やめてくれよ。だってバルナマスはまだ結婚というかね、フィアンセ的な存在はいなさそうだったから。いやーでもまあここの村の人たちの子孫ってことになると思うけどね、さすがにな。あ、それこれ。あ、テナンス、テナンス。これですよ。ディオンが絶対的に信頼を置く右腕にして最愛の恋人。恋人だったの？やっぱり？そうなんだ。そうかそうか、ここで書いてなかったよ、今までは。ほら、ディオンとの仲。な？見て。あ、でも現在は恋仲って書いてあったか。あ、そうだそうだそうだ。でもここで恋人って書かれてんだよ。あー、もうそいつに頼んで、もう、ディオンは覚悟を決めて戦場に赴いたって考えたらもう、お互いの気持ちは、うわー、重てえなー。クリスタルジルを崩壊後に捜索してディオンと合流し、手勢と共にランデラに向かう。ディオンの命により、クスリルの少女キエルを保護するために戦から離脱したと。いやー、エモい。エモすぎる、この感じ。うわー、いいよ、いいよ、いいよ。もう、これ見ただけでもう一日過ごせるわ、マジで。あ、見て。これ。魔法生物としての本来の姿は召喚獣オーディンの、え？こいつが馬だったんだって。マジか。そうか、オーディンって、この上だけしか書いてないもんね、これも。馬は別軸なんだ。え、で、こいつが馬だったんだ。へー。で、バルナバスが死んだことによって、そう、親が死ぬと魔法生物も死ぬんですよ。だからこいつも亡くなったってことか。なるほど。へー。もう、おもろい。えぐい、この人間関係のその、すべてが。どんどん繋がっていってるのがおもろい。でもまだね、出てないのが二人いるんだよね。これなんだ？俺がクエストやってないのとかあんのかな？だってもうあと埋まってるもん。
もしかしたら村人で話してない人がそういう人なのかもしれないな。不意でこれだよね。この壁画の意味がまだいまいち分かってないんだけど、もしかしてさ、アルテマもなんかドミナントだったんじゃないかな。いや、今こういう絵で描かれてるのはさ、やっぱりもう神的存在というか悪魔的存在のように見えるけど、その下にいる召喚獣もちゃんと召喚獣の姿してんだよね。だからただ単にこれは全員がフル権限してる姿で、要はアルテマがトップの神、その下に他の神が何人かいたみたいな。で、ドミナントは本来神様みたいな存在だったんだから。いや、ありえなくないよな。それかまあ、これで全てが一つだったみたいな感じかもしんないけどね。どうなんだろう。でも、この説明の一文に、中央に書かれたアルテマと思わしきものが召喚獣を従えておりって書いてるんだね。で、その姿が神と呼ぶべき存在と推測できると。そうだよな、そうだよな。なんか昔だからそのドミナントという存在すらもなくて、神と召喚獣の姿したフル権限状態の姿のやつがなんかうわーってなってたんかなっていう風に見えるけど、あーでもなんか合ってそうだな。ドミナントだったんだな、じゃあ。で、何らかのきっかけ、それこそね、魔導大戦とか。で、アルテマは力を失ってしまって、クライブが登場して、召喚獣をひとまとめにできる存在がクライブで、ついに出てきたかと。じゃあ、わしもそろそろ動き出すかという感じで、動いたと見られるな。まあ、ただ、ミュトスと呼ばれている理由がわからないんだけども、で、クライブがさ、一回、てか初めてマザークリスタル壊した時に、変な空間に行ったじゃん。で、その時にさ、ここには一度来たことがあるみたいなこと言ったんだよね。そこをめちゃくちゃ引っかかってる。もしかしたらクライブは、自分が忘れてるだけで、遥か昔にも存在していた人物なのかもしれない。その意志自体が。下手したら見た目も同じかもしんねえけどな。うわうわ、でもなんか、うわー、なくはねえなー。で、その頃の名前がミトスだったと。今はクライブだけどね。だからアルテマと一緒に何か活動していた人物だったのかもしれないね。いやー、おもろいわ。とりあえずは今こんぐらいかな。また別のパートで、てかこれ別のパートでやればよかったかな。別のパートでしっかりと考えをまとめて、で、その後にラスボスに行きます。おい、じゃあ、カロンバーさんのね、侵入がないとも見せてもらっていただこうか。アクセサリー系かな？ん？クラッチコー、あ、これか。あー、おー、楽譜めっちゃなんか増えてね、気のせい。もうこんなにあるんだ。まあ、クリアした後に全部買います。この辺はね。特に作れるものは増えてないね。で、ちなみにカロンバーさんの左目のガラスの目は、昔、同業者にやられたみたいな感じのストーリーがあったわ。一仕事してさあ、ここですよ。あ、なんかドラボズについて、あ、ドラボズもね、ちょっとカットしちゃってるかな、そういえば。そうなんですよ。ブラックソーンのクエストも一通り終わっていて、ブラックソーン、あ、ブラックソーン乗してるわ。乗してるわな。何が必要なんだ。はい。じゃあ、武器の制作。これじゃん。エバーダーク、火力下がるんかいってことは、今俺がつけてる武器相当強いんだな。冷たい闇に抱かれ、彼は永遠の夜をさまよう。うわー、なんか、バルナバスの人生みたいなこと書いてあるわ。これ使っていいよな。アイスブランを消費してダークシャード使うと。オッケー。よし。じゃあ一回つけましょうか。そして他のやつは、ウロボロス。この辺も多分もうそろそろできてくるんじゃないかな。ね。だって灰の一帯にさ、めっちゃリスキーモブ湧いてるっぽかったから。そうだね。それも作ってラスボス挑むって感じかな。また来いよ。うおー、シンプルにかっこいいね。いや、めちゃめちゃシンプルにかっこいいわ。でもやっぱラグナロクだな。まあ、とりあえずはしばらくこれ使いますけど。んで、手紙手紙。しばらく見てなかったと思うんだけど、一応もう全部目通してあります。小さな勇気。まさか。そして、テオドール。ああ、ここら辺もクエストですね。クエストやって、あれーしたやつ。ほいでね、みんなに見せたいのがあんのよ。この思い出の品。結構溜まってきたでしょ、ほら。ほら。
見えてる？わー、こんなスカーフもらってたんだ。これね、クエストをクリアすると、なんか、その人の大事なものがもらえるみたいな感じでした。例えば、このスカーフだったら、ほら、あの子、ボイド？名前あったっけ？そう、そいつ。そいつのやつのスカーフなんだよね、これね。で、このマーサの宿の看板とかは、それこそマーサの宿の看板をいただきました。で、これもそう同じ。だからその人の大切なものがもらえてるみたいな感じだね。で、詳しく見るって書いてある。ロザリアのマーサの宿の看板。シオと協力しながらベアラを保護し続けてきたマーサ。彼女たちの志と思いはこれからも受け継がれていく。ベアラーが自ら歩み始めたイーストプールのように。そうそうそう、そうなんですよ。いやー、まあ、この辺のクエストはね、カットしちゃってるから、なかなか伝えることができないんだけども。まあ、カットしない選択もあったんだけど、どうしてもね、ストーリーの本筋から離れてしまうので、まあ、よりこの世界を知りたい人は、この FF16 を買ってね、クエストもゆっくりやって、己の目で確かめてくださいという感じでね、よろしくお願いします。俺の実況はあくまでも俺がストーリーをメインストーリーを考察しながら想像しながら予想しながら楽しんでいってギャーギャー騒ぎながらクリアしていくっていう感じなんでね。そしてリスキーモブですよ。どんだけ追加されてる？ 6 体ぐらいいんじゃねえか。うわ、めっちゃいるじゃん。 1,2,3,4,5。 おー、しかも灰の大陸、灰の大陸、これも灰の大陸かな？黄金の王冠を行く旅人から青く光る魔物を見た。おー。あー、でも、ウォールードは3匹で、あとはザンブレクとダルメキアだ。で、A ランクなんで、そんなに強くはなさそうだね。てか全部 A ランクじゃん。でもまあ、こいつらはやんなきゃいけないんでね、どの道ね。素材が手に入んないんで、そうしないと。んで？ゴーチはクエストかな？あー、ここか。ん？見えないとこにクエストが発生してる。これも行かなきゃね。